はい、今日はね、この泡、泡で汚れてしまったトーマスたちをきれいに洗っていきたいと思います。はい、では早速洗っていきたいと思います。はい、クリーミーないい感じの泡が。いいね、これは綺麗になりそう。はい、綺麗になりそうですよ。水洗いをシュワシュワシュワっと。はい、だいぶ綺麗になりました。だいぶ綺麗になったけど、まだね、ちょっとこの目のあたりがなんか殴られたボクサーみたいになってますけどね。これまた後で丁寧に磨いていきたいと思いますね。トーマスもね、トーマスもこれで水洗いして、トーマスもちょっとなんかお化けみたいな顔になってるけど、はい、パーシーは綺麗になったかな。パーシーもだいぶ綺麗になりました。だいぶね、これでざっと洗うだけでだいぶ綺麗になりますね。じゃあこの辺を綺麗に拭いて、まだちょっと泡残ってるんで、このまま入れちゃったり。やっぱり泡で洗うときれいになるね。泡はやっぱりきれいになる。うん。
泡洗顔だからね。泡で洗顔。みんなもね、泡で綺麗に顔洗うといいと思うよ。人間にもね、泡はいいから。トーマスたちも綺麗になるけど、人間を洗うのも泡で綺麗に洗えるからね。もう一回きれいな水につけて、もうだいぶきれいになってきたね。これはい、ほぼ綺麗になりましたね。なんかました。ほぼ綺麗になりましたよ。ジェームス、よかったな、はい、トーマスもちょっとね、泡でまだ顔が綺麗にしないといけないんで、はい、泡洗顔ですよ。トーマスの泡洗顔。本当にね、この泡っていうのは綺麗にね、綺麗にするんですよ、この泡が。はい、じゃあトーマスもこれ水につけます。お、トーマスも完全に綺麗になっちゃった。完璧ね、すごいね、泡の力は。はい、最後パーシーね。パーシーも最後これで綺麗に洗います。はい、パーシーもほぼ元通りになりましたね。かなり綺麗になりました。よかったね。ちょっとね、ジェームスのここがまだ緑なんだけど、これも綺麗に洗えば多分問題ないと思うんで、最後もう一回丁寧に洗っておきたいと思いますね。はい、3人とも綺麗になりました。よかったね、よかったね、トーマス、よかったね、パーシー。はい、綺麗にするのはとっても楽しいね。また遊んだらみんなで綺麗に掃除していこうね。では、またね。バイバイ。